赤レンガ倉庫、赤レンガ倉庫、終点でございます。リア赤レンガ、新松乗り場へお降りの方は、こちらでお降りください。赤レンガ倉庫より、中華街、港の見える丘公園などを周遊する観光スポット周遊バス、赤い靴を、大人100円、子供50円にて運行しております。ぜひご利用ください。まもなく赤レンガ倉庫終点でございます。リア赤レンガ、新松乗り場へおいでの方はこちらでお降りください。毎度 J バスをご利用くださいましてありがとうございます。どなた様もお忘れ物なさいませんようご注意願います。CA バスではバスターミナルや車内の警戒を強化しております。不審物などを見かけたときは警察官または用水員に